この力を得てもやることは変わらねえ。基本に立ち返って戦うだけだ。私に勝てると思ってんなら、それはとんでもなく大きな間違いよ。火の意志は胸に燃えている。だから最後まで俺は戦える。ここに立っているのは私の意志だから。今の俺の目には見えている。自分が進むべき本当の道が。刮目せい。ここより始まるは人愛の戦いよ。里を束ね守り、そして育む、それが火影の意志だ。どんな術にも弱点となる穴がある。自分の道は自分で歩く。そのために私は強くなった。俺にも譲れないものはある。そう簡単には負けはしない。